ステップ1、2、3と3段階でなるほど。練習することができます。鍵盤が光りますので、まず目で見て覚える練習になります。あ、間違えちゃった。はいはい、今光って声も。指の番号で教えてくれます。ステップ3だと今度は光らなくなるんですよね。鍵盤が光りません。なるほど。ステップ3は光らなくなるけど、間違っちゃった時だけ教えてくれるんだね。はいなるほど。なるほどね。